テクテクネバールくん、今日はネバールくんが聞いた怖い話を紹介するネバー。これはある一人の男性が体験したお話ネバー。男性は入社2年目の会社員、出張のため前乗りで東京にやってきていたネバー。大事な打ち合わせ本番は明日、今日はゆっくりできるぞ。男性は何にも追われない有意義な時間を過ごせると思い、テンションは最高潮だったネバー。最寄り駅に着くと男性はすぐに宿泊するホテルへ。繁華街に遊びに行くことで、すでに頭の中はいっぱいになっていたネバー。初めての東京、初めての一人で泊まるホテルに舞い上がっていた男性は、チェックインして部屋に入るとベッドに飛び込んだネバー。すると勢い余った男性の体は壁に激突。その弾みで壁に飾ってあった絵が床に落ちてしまったネバーよ。男性はすぐに絵を拾い上げ、元の位置に戻そうとしたネバー。そして額の中で絵がちょっと傾くようにずれてしまっていることに気がついたネバー。おっと、これはまずい。ちゃんと直しておかないとな。男性は中の絵の位置を直そうと額縁の裏を開けたネバー。うわっ、なんだこりゃ。思わず叫んでしまった男性。なんと額縁を開けたその場所にはびっしりとお札やお守りが詰まっていたネバよ。男性はすぐにフロントに連絡、部屋を変えるようにお願いすると、ホテルの人はこんなことを言ってきたネバよ。他のお部屋には一切お守りなどは置いておりません。お客様の部屋だけなんです。守られているのは。他のお部屋に移動してもらうのは構いませんが、何があっても保証はできませんが、それでもよろしいでしょうか。後で聞いた話だと、そのホテルはもともと病院だった場所に建てられたもの。どの部屋からも怪奇現象が起こるとのクレームが殺到していたんだそうネバー。そんなホテルで唯一守られていたのが男性の部屋。お守りがあるからといって不気味に思っていてはダメネバね。それは自分を守ってくれる味方なのかもしれないネバだから。ネバネバ TV を見てくれてありがなっとうネバー。チャンネル登録してネバね。グッドボタン、ベルボタンも押してネバよ。イベントやグッズ、アプリの情報はホームページにあるネバよ。